485系のボンネット型と非ボンネット型、主に貫通非貫通の、おでこが高いタイプの最大の違いは、先頭車前頭部の機器質の有無と形状です。ボンネット型は151系譲りの優先形で機器を搭載する花、ボンネットを持ち、非ボンネットは機器、電動発動機や空気圧縮機を床下に収納し、前頭部をスッキリさせた設けた構造です。ボンネットは騒音や振動の大きい電動発電機や空気圧縮機を客室から遠ざけ、静粛性を高めるためにボンネット内に収納しましたが、デメリットもあり先頭部のスペースを機器占有するため、客室が狭くなり、非ボンネット型に比べて座席定員が少なくなります。